アクシデント総力戦延長11回 DeNA、関根大輝が背中に至急受け倒れ込む控え野手は桑原のみ。はい、こんばんは、野球が世界一大好き、398チャンネルです。はい、今日はですね、DeNA VS 広島の試合があったんですけど、まあ、今日はね、大熱戦の延長11回に DeNA 関根大輝選手がね、アクシデントに見舞われたってことで話題になってるんですけど、まあ、その背中にね、まあ、その指揮を受けたっていうことで、まあ、デッドボールを食らったんですけど、まあ、広島の黒原選手の、まあ、その投球がね、まあ、指揮になって、はい、まあ、こんな感じに背中に当たったと、まあ、めっちゃ痛そうだったんですけど、はい、まあ、という感じで、まあ、こうやって倒れ込んでいたんでね、はい、本当ちょっとねやばかったですね。ほら、関根がこんだけ痛がるのはなかなかだぞということで、で、はい、スロー、これめっちゃ痛いやつ、ちょっと息苦しさもありそう、何もないといいけど、まあ、ちょっと著作権があるんで、まあ、動画じゃなくてこう静止画で、ほらめっちゃ背中に当たってますね。うわ、痛そうで、崩れ込んで、まあ、倒れるという感じですね。もう一回、うわー痛そう、これは、わー、これバット放り込んでますよね、もう痛すぎて、はい、まあ、ということで、まあ、こんな感じでね、まあ、直撃したということで、まあ、これについて思ったのは、まあ、わざとじゃないにしても、まあ、広島のね、黒原選手ね、デッドボール多すぎなんですよ、はい、まあ、ちょっとね、ここまで多いと広島がね、わざとやってるとしか思えないんですよね、はい。まあ、だから、まあ、関根選手ね、まあ、大丈夫だとは思うんですけど、まあ、ただこうやって何度もね、デッドボールがあるとやっぱりちょっとこれわざとやってんじゃねえのかなって、はい、ちょっと思っちゃいますね、はい、いやーにしても関根頑張ってよ本当、うん、まあ、ということでね、はい、まあ、本当にまあ無事だったから良かったですけど、まあ、本当選手生命に関わることもあるから、まあ、本当にやめてほしいですよね、こういうことは、はい、いや、まあ、とりあえずね、まあ、はい、まあ、背中だとねやっぱり本当に危険なんで、いや、関根選手、まあ、それにしてもね、この打球を食らって、まあ、よく耐えたなと思いますね、はい、まあ、ということで、まあ、はい、広島のね、黒原選手ね、まあ、ちゃんとね、反省しろよと思いますね。はい。これ、デッドボール初めてやないかな、お前、本当、ほら。まあ、ということで、まあ、本当にね、関根選手の、まあ、無事を願います。はい。もう本当ね、広島、いい加減にしろ。はい。うん。